店舗とか医療機関で約1100ということです。1100でも十分いろいろな場所で使えると感じますが、地域偏在もあり、うちの近くでは使えないといった不満の声をいただきます。また他のエリアのこのお店では使えるのに、うちの近所の系列店では使えない、柔らぎが使えたこのお店でスマイル商品券は使えないなどの声があるとき、大抵そのお店のエリアに商店街が不在です。そのような場合でも述べ、床面積にもよりますけれども、年額3000円を保証料に払うことで、スマイル商品券の対象店舗になります。そのことを当該店舗が知っていて入らないのならともかく、そのような情報の周知が徹底されていないと思います。そこで区民から、ここも知っても商品券が使えるといいというような要望があった場合に、その店舗でこの制度の丁寧な説明を区から行っていただけるとありがたいです。このスマイル商品券のみならず、コロナ禍でのテイクアウト、デリバリー、通信販売、導入支援などでも、の対象も商店街加盟が条件になっていたということに私は違和感がありましたけれども、コロナ禍でテラス席等の利用が可能になるように、道路使用許可が緩和された際の申請や、近隣との調整時には、やはり商店街としてまとまってこう活動する、交渉するということのメリットも非常に感じました。自分のお店の所在地に商店街が、存在せず、入りたくても入れないような場合は、保証料に直接会費を支払えば、このスマイル商品券のみならず、他の支援も受けたりもできますし、またそれ以外、区からとか、保証料さんからいろいろお店を経営する上とかで有益的な情報が届くという、その他のメリットも享受できるようにして、この商店会に、その個別でも入っていただけるような店舗を増やしていただいて、区内の店舗一丸となって支援できるような体制を作っていただきたいです。商店街のない地域の、店舗や商店街未加入の店舗に対しても積極的にこういう商店街加入のメリットを PR していただきまして、店舗数を増やしたり、またその地域偏在を解消するということで区民の利便性を高めるとともに、またその加盟店にも入るといろんなメリットがあるというような財政を作っていただきまして、加入促進を行っていただきたいと思いますが、区のお考えをお伺いします。院長、産業振興課長。産業振興課長。区は区内共通商品券取扱店舗の加入促進を図るため、昨年区はこうした令和の商品券柔らぎ登録店舗に対し、区内共通商品券取扱店舗の登録チラシを配布いたしました。本チラシでは、商店街の区域外によって店舗を運営している場合に、年間3000円の取扱手数料を港区商店街連合会に支払うことにより、取扱店舗に登録できる旨を記載したほか、登録の流れや換金時に必要となる区内信用金庫等の口座についても説明するなど、分かりやすい内容と内容を配布いたしました。今後も港区商店街連合会、各商店会と連携し、効果的な取扱店舗拡大に向けた取り組みを強力に推進し、購入者のさらなる利便性の向上を図ってまいります。高井。よろしくお願いいたします。次にお伺いします。1回の発行額として史上最高10億円のスマイル商品券が発行されていまして、現在募集が終わって用意した以上の購入希望があり、抽選が終わったところです。先ほど丸山委員とのやり取りで応募者数とか送金額はお伺いしましたので、分かればでいいんですけれど、区外の人の応募された割合とかが分かれば知りたいです。で、今回区民優先ではなくて、区民も区民以外の方も同じ抽選となりましたが、区外のその利用ももちろん歓迎すべきことなんですけれども、なぜ区民優先にしなかったのか理由を教えてください。併せてお伺いしますが、現在500円ずつの紙の券ですけれども、プリペイドカード化やスマホ決済など使用の利便性向上、また広告決済による広告収入の捻出など今後期待したいところです。商品券に関する今後の改善検討について教えてください。委員長、産業振興課長。産業振興課長。申し込みの要件につきましては、今回の商品券において、新型コロナウイルス感染症の影響を受け、苦しい立場にある商店街加盟店舗や、にぎわいが失われている商店街を強力に支援することが重要であるとの認識に立ち、発行販売元の港区商店街連合会とも協議した上で、商品券が売れ残ってしまうことがないよう、前回の購入要件だった在住在勤者から拡大し、どなたでも申し込みできるように変更いたしました。9割以上の方が当および周辺3県で購入されているということが分かっています。ちょっと
まで受け付けしております。続きまして、商品券の発行方法につきまして、港区商店街連合会と協力し、紙媒体の発行に伴う課題を検証し、改善が必要な場合には、例えば電子媒体による商品券の発行など、新たな手法を導入した際の効果や課題等について、他自治体での先行事例なども参考にしながら検討を進めてまいります。ありがとうございます。最後にお伺いします。スマイル商品券に関する購入者の属性だったり、金額、購買理由、利用店舗など、さまざまなデータが取れるんだと思うんですけれども、それらを効果的に検証し、今後の区の商店街振興や区民サービスに役立てることが大切だと思います。今までもある程度の集計はなされておりますけれども、まあ、委員会とかで報告もされておりますけれども、さらに踏み込んで利用店舗の詳細分析など、貴重なデータが取れますので、ぜひ分析お願いしたいと思います。お考えをお伺いします。委員長、産業振興課長。産業振興課長。区は商品券利用店舗につきまして、港区商店街連合会に協力を仰ぎ、データの提供を受けた上で、提供データについて詳細に分析し、今後の商品券発行事業に役立ててまいりたいと思います。以上にて本日の審議を終了いたします。これをもちまして本日の委員会を閉会いたします。ありがとうございました。議会事務局からお知らせいたします。令和元年度決算特別委員会はただいま終了いたしました。